生食用のとまだ色が薄いのと、それから種を取り悪い部分を取って、今回は4キロピューレにします。これは去年種取りしたピーターコーン。しっかり実がついてます。かなりトロトロになってきました。以前ガスでやってる時はガス代がもったいなくて、もっとシャバシャバで保存してました。去年からね、この焚き火でやるようになって燃料代がかからないので、結構濃縮することができるようになりました。こんなもんかな。結構煮詰まってはいるね。すごいトロトロだな。